マスオ TV です。本日6月6日、はい、仕事終わってようやく帰ってきました。なんて今10時58分、もうすぐ11時です。ということで今日はね、もうネタがないんで、僕の有名人ご紹介していきたいと思います。はい、ということで今日の僕の有名人はじゃん、餃子の王将です。あはー、遅かったんでね、もう外食でいいやと思って今日餃子の王将です。はい、餃子だけじゃ足りなかったんで今日このチャーハンですね。焼き飯って言うんですか、焼き飯も買ってきて、これが僕の夕飯です。ちょっとビップな夕飯じゃないですか。ということで今日は餃子の王将レビューしていきたいと思います。餃子の王将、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 はい、ということでようやく今日の夕飯いただきます。いただきます。うまっ、やばい、うまくて鳥肌立ちました。うまい。こちらのチャーハンもうまい。いや、うま。はい、やっぱ餃子は王将ですね。はい、この焼きたてな感じが美味しいんでしょうね。で、こうしっかり中までね、このお肉が詰まってて美味しい。うまいな。からのこのチャーハンですよ。この餃子の味を殺さない程度の濃さの焼き飯になってるんで、ちょうどこの2つうまくマッチングしますね。うまい。餃子と焼き飯、マジうまい。トゥデイズマスオズポイント95点です。はい、95点。いや、王将の餃子も焼き飯もうまい。結構昔からよく食べ行くんで、なんかね、ホッとするんですよね。で、あと5点なんですけど、意外と王将って少し値段するんですよ。他にも結構安い店いっぱいあるんですけど、ちょっと値段がね、そのお店よりも若干高めなんで、なんとなく95点にしちゃいました。でも味は完全に美味しい。ぜひ皆さん行ってみてください。はい、ということで今日はね、僕の夕飯、餃子の王将の餃子と焼き飯ご紹介してきました。はい、今度はもっとやる気のある動画撮りたいと思います。ということで以上、マスオ TV でした。バー、すいません、バーイ。